してわかるんだろう。これをね。2010年に犬系文化遺産になったユネスコのですね、そんなのもあの絹織物ではね、初めてこうなりましたよ。約2000年もね続いているような織物っていうのは真面目にやってからだ、これだけ手間かけてからだということで、じゃあせっかくなんでね、こういうふうな実演してもらっていいでしょうかっつって、でまたあの資料館の方の着物もね、ぜひその札幌の人にね見ていただきたいということで、まあ、あの資料館からね借りてきた次第なんですけど、すごい合うからなんかセットで買ったのかな。勇気は縦が太くて横が細いよりも、その代わり検査厳しいんですよ。